こんにちは。今回はキャラメルロボを作ります。本体の材料は厚み1ミリの板を使用し、他の部材は作るたびに違うものを使います。板を幅5ミリで毛がいて切ります。薄いので毛がいた線から反れやすいので、ゆっくりと切断します。焼きなましは真ん中から左右に点々と赤くならないように移動します。次に曲げ加工します。形を整え4ミリずつ毛がいて、切り込みを入れて折り曲げます。キャラメルの箱を作るように、一度折り曲げたら溶着して止めておきます。また切り込みを入れて折り曲げます。組み上がったらまた溶着します。足の取り付け部品をつけます。大きさは3ミリで小さいので、位置ずれ要注意です。溶着時も溶けやすいので慎重に行います。お腹の部分をつけます。作る大きさはそれぞれ違うので、寸法はすべて決まっていません。ロボット系の作品は溶着作業が多いので、かなり難しさを感じると思いますが、お付き合いお願いします。次に頭のアンテナ部分の取り付け。頭の上に丸い溝を掘り、小さなクズを真上から炙り丸くしたものを取り付けます。
次に横蓋を取り付けます。これで本体の溶着は終わりです。軽く表面を磨いておきます。ここから手足の取り付け穴を開けていきます。穴ケイは 1.5 ミリを開けます。目の部分は穴を開けてから、電動彫刻機で調整します。穴開け作業が終わったら、鏡面仕上げして本体の作業は終わりです。あとは後ろに文字を入れ、本体は終わりです。ここから手と足を作ります。足部分から始めます。角材3ミリを長さ3ミリで切ります。手足はだいたいこの長さで作ります。穴開け時はだいたいセンターぐらいに 1.5 ミリの穴を開けます。角材の幅がないので横ずれに注意です。かなり小さな部品なので、掴むのが大変です。底の部分は今回1ミリの板から、幅4ミリ角で切って溶着します。これで足の部分は完了です。腕の部分を作ります。基本穴開けサイズは足と同じです。長さは3ミリで切ります。そして円の溝を掘ります。
溝も軽くヤスリで整えておきます。そして6ミリの丸棒を3ミリに切り、角材と溶着します。次に穴開けをします。はじめに6ミリの方から開けます。穴サイズはだいたい2ミリ以上です。削るとき変形しやすいので注意します。ロボットの手をイメージに切り込んでおきます。小さいですが仕上げしながら進みます。ここからさらに小さなパーツを作ります。腕と足を取り付ける軸を3ミリの丸棒でマイナスのネジと六角ナットの形に作ります。溶着をしてから形を削ります。溶着をした方を六角ナットの形にします。形になったら本体に取り付け、溶着します。溶着ができたら溶着側をマイナスネジにして、
あとは全体を磨いて完了です。